したもんだぜ。トンファンファンせい受けてみよう。骨ごと噛み砕いてくれよ。これぐらいにしといて。一生魔王旗が討ち取った。一冊ぬえらせん客。この武者わしに付き合え。お見事な武勇にございます。門を閉ざしたのか。ここまでか。未来は若者に託そうぜ。老中殿、ようやく邪魔者が消えたか。門を開けよ。残る者どもを踏み潰せ。はい、どいて。お見事な武勇にございます。その武勇、時の果てまで語られましょう。やるな、大したもんだぜ。この武者わしに付き合え。道は粗末にできん。撤退じゃ。一緒打ち取っちゃったよ。その首もらった。撤退せよ。
活したって噂は聞いてたけど、前よりも力が強くなってるみたいだね。しかないようだな。これ以上戦わせては術が解ける。踊れ雪村。助けてくれた和歌は俺たちが守った和歌で、でもその時の俺たちは死んでいて、ああコウさん、わけがわからないよ。いかなる方法であれ我らは救われた。感謝いたす。これよりは
それがしも共に戦う。忍びが術にかかるとは面目ない。がっつり働きますんでお許しを。しかし光忠殿のことは無念であった。本当に過去に戻れるとはね。このまま幼女の出現前まで戻っちゃおうよ。そうすればそれは叶いませぬ。過去へ戻るには今ここにあり、かつその時にも存在した方、その方の過去と今を結ぶ存在の縁をたどる必要がございます。これは細い糸をよすがに大河を渡るがごとくの行為ですが、かの幼女の出現という現象は世界を乱し、時の川に荒波を生んでおります。縁の意図はその波を貫くこと、叶いませぬ。前回の同胞が幼女倒滅の方策を探っておりますれば、今は救える方々をお救い申し上げ、お味方を増やされますよう。幼女の出現は阻止できないのか。それならかぐやさんの言う通り仲間を増やしていくのが良さそうだね。そうすると小田原城の確保が優先かな。戦略上の拠点にできるし、仲間にできる人もたくさんいそうだし。でも俺たちが知ってる歴史だと妖魔に包囲されて陥落しちゃうんだよね。小田原城の陥落を防ぐには俺と芝生さんも過去に戻らないとかな。で、芝生さんは上田城、俺は道庫を守る。馬城さんにも動いてもらおう。そうすると敵の目は分散するでしょ。その隙に小田原城をいただきってね。前の歴史だとまともに救援しようとして失敗したんだよね。なんでこんな感じでよろしく。文句なしの戦果だ。